ワールドウォー2ギアップにようこそ。今回は間接射撃の世界を、深く掘り下げていきたいと思います。直接見えない目標をじゃあ一体どうやって正確に攻撃するのか、迫撃砲とか榴弾砲、そういった兵器の仕組みから目標の位置を特定する方法、測量、そして精密な照準、計算のプロセスまで見えない敵を捉える、その驚くべき技術に迫ります。もし今回の内容を楽しんでいただきましたら、ぜひ高評価をお願いします。あと最新の情報を見逃さないようにチャンネル登録もお願いしますね。さて、ちょっと考えてみてください。丘の向こうとか深い森の奥にいる目標、自分からは全く見えないわけですよね。そうですね。なのにそこに正確に砲弾を撃ち込む、これが間接射撃の革新ですよね。まずはこの基本的な考え方から少し教えていただけますか？間接射撃というのはですね、まさしくその名前の通りでして、射撃する場所から目標が直接目で見て確認できない、そういう状況下で計算に基づいて射撃を行う、技術体系のこと全体を指しますね。計算に基づいてですか？例えば山の裏側にいる部隊、あるいはもっと遠く水平線の向こう側にいる目標とかですね、こういう直接照準器で狙うのが不可能な場合にもう不可欠な技術となるわけです。なるほど。見えないからこそ科学的な計算とそれを実行する技術、それがすごく重要になると、そういうことですね。おっしゃる通りです。この間接射撃の主役は主に迫撃砲と榴弾砲の2つだと。この2つの違いってどういうところなんでしょう？一番の違いは弾の飛ばし方ですね。迫撃砲は砲弾をものすごく高い角度で打ち上げます。ほとんど真上に近いくらい。なので砲弾がほぼ真上からストンと落ちてくるイメージです。なるほど。隠れている敵に有効そうですね。まさに建物のすぐ裏とか普通の砲撃だと当たらない目標にすごく効果的なんです。それに対して榴弾砲はもっと柔軟なんですよ。低い角度で遠くまで飛ばすこともできますし、逆に高い角度で比較的近い距離の目標を狙うこともできる。つまり射角の選択肢が広いんですね。状況に合わせて使い分けられる、柔軟性が高いんですね。その通りです。さらに重要なのは発射薬、つまり装薬の量を調整することで同じ射角でも飛距離を変えられる点です。火薬の量で。そうなんです。これによって目標までの距離とか地形に応じて最適な弾道を選んでより柔軟な攻撃ができるわけです。ちなみに砲だけじゃなくてもっと身近な、例えば小銃とか機関銃でも間接射撃に近い考え方の使い方ってあるんですか？オーバーヘッド射撃というものがありますね。オーバーヘッド射撃。これは前方にいる味方部隊の安全を確保しつつ、その頭上を越えるように弾道を計算して射撃して、さらに奥にいる敵を制圧する、つまり動きを封じることを目的とした射撃です。なるほど。これも広い意味では目標を直接見て撃つわけではないので、間接射撃の考え方を応用したものと言えるかもしれません。ただ今日お話ししているような砲とか迫撃砲の精密な間接射撃とは少し目的が異なりますね。なるほど、そういう応用もあるんですね。ありがとうございます。さて、いくら強力な火砲があっても、そもそも攻撃すべき目標がどこにいるのか、これが分からなければ意味がないですよね。誰が目標を見てどうやってその情報を撃つ人に伝えるのか、ここが一番の肝だと思うんですが。おっしゃる通り、そこがまさに間接射撃の真髄です。この見えない敵を撃つという一つの行為を3つの専門チームに分解して連携させることで解決したんです。まず作戦の目になるチームが必要ですよね。これが全身観測班、英語の頭文字を取って FO と呼ばれます。彼らは最前線、時には敵地のすぐ近くまで進出して高性能な双眼鏡ですとか、あとは専用の観測機器、例えば BC テレスコープのようなものを使って目標を発見します。任務はまず目標の位置を特定して報告する。でここからが重要なんですが、味方の砲弾が着弾したらそのズレを観測するんです。右にずれたとか遠すぎたとか。その通りです。この情報が全ての始まりになります。最前線の目からの情報を受け取るのが次なる脳。
射撃指揮所 FDC ですね。FDC はその FO からの生の情報をもとに風や気温、目標までの距離といったもうあらゆる要素を計算して砲をこの角度でこの方角に向けて撃てという具体的な指示、つまり射撃命令を作り出すんです。ということは FO が見たものを FDC が数字に翻訳するっていう役割なんですね。まさにそういうことです。でもこの FDC が置かれるのってかなり大規模な部隊だけっていう記述もありました。鋭いですね。FDC っていう専門の計算チームが置かれるのは師団砲兵とか軍団砲兵とかたくさんの砲を運用する大きな部隊なんです。じゃあもっと小さい部隊では？連隊以下の例えば迫撃砲チームなんかだと観測者、つまり目である FO が計算も兼ねて直接腕に指示を出すことが多かったようです。なるほど。規模に応じてシステムも柔軟に変わるわけですね。そして最後が実際に砲を操作する腕、砲班あるいはバテリーと呼ばれるチーム。彼らは目標を見ることはありません。ただ FDC から送られてきた命令通りに正確に大砲を操作して発射する。なるほど。この目と頭と腕がつながって一つの生命体のように動く。これが間接射撃のシステムなんですよ。いやー面白いですね。単に撃つんじゃなくて情報を伝達して処理するシステムそのものなんだ。でもその大前提としてまず自分たちが地図上のどこにいるのかを全員が正確に知らないと話が始まらないですよね。おっしゃる通りです。すべての土台は正確な測量なんです。測量ですか？はい。全員が同じ地図を持っていて、自分は座標 XY にいる、目標は座標 AB にいるっていう共通認識がなければもう計算のしようがありませんから。一番原始的な方法だとどうやるんですか？最も基本的なのは観測員がコンパス、方位自身ですね。あれを使って自分から見た目標の方向、これを方位角と言いますが、それを測ります。非常にアナログですけど、驚くほど正確な位置を割り出します。主な方法に高解法と後方高解法という技術がありますね。名前は似てますが、どう違うんですか？これはですね、状況によって使い分けるんです。まず高解法。はい。これは自分の現在地が分かっている時に使います。例えば自分ともう一人の観測者、2つの分かっている地点から同じ目標を見て、それぞれの場所から目標への方角を測る。ふむふむ。その2つの方位線が交わった点が目標の位置になるわけです。地図上で線を引けばもうピンポイントで特定できる。なるほど。三角測量の基本ですね。まさに。ではもう一方の後方高解法は？はい。こちらは逆に自分が今どこにいるかわからない時に使うんです。自分を探す。そうです。周りを見渡して境界の先頭とか特徴的な形の丘とか地図に載っている基地の目標物を複数見つける。そしてそれらの目標物への方角を測ることで今度は自分自身の位置を割り出すんです。なるほど。敵を探すのが高解法で自分を探すのが後方高解法。そう考えると分かりやすいかもしれませんね。面白い。で、その方角を測る単位が私たちが普段使う360度の度とは違うんですよね。見るという特別な単位を使うと聞きました。よくご存知で。なぜわざわざ別の単位を？それはですね、見るが距離の計算にものすごく便利だからなんです。便利？円一周は360度ですが、見るだと6400ミルになります。ここで重要なのはたった一つのルールで、1000メートル先にある1メートルの大きさのものは1ミルに見えるということです。1000メーター先の1メートルが1ミル。なるほど。これを使うと着弾のズレを瞬時に報告できるんです。例えばあなたが観測員で目標までの距離が2000メートルだとします。撃った砲弾が目標の50メートル右に着弾した。さあどう修正を指示しますか？2000メートル先で50メートルのズレか。ミルのルールを使えば簡単なんです。1000メートル先で1メートルが1ミルだから2000メートル先なら2メートルが1ミルですよね。そっか、倍になるから。で着弾は50メートル右にずれたので50を2で割って25ミルのズレだと分かります。だから無線で左へ25ミル修正と報告すればいい。うわー、それは賢い。この単純さが一刻を争う戦場ではものすごく重要なんです。いや、これは本当に面白い。
つまり FO からの報告は単なる観測結果じゃなくて、すでに計算されて次のアクションに直結する情報になってるわけですね。まさに。さて、じゃあいよいよ頭脳である FDC 観測員から目標座標 AB 修正左25ミルみたいな情報が届く。 FDC の中では一体どんな計算が行われているんですか？ FDC の仕事はその情報から射撃初弦という最終的な発射データを算出することです。射撃初弦。はい。これは主に2つの数字からできています。一つは方位、方針を左右どちらに向けるか。もう一つが射角、方針をどれくらい上に向けるか。なるほど、方角と高さ。ええ、この2つを決めれば砲弾がどこに飛んでいくかが決まります。その計算はどうやって？まさか全部手計算じゃないですよね。昔は本当にそうでした。今はコンピューターがやってくれますけど、原理は同じです。まず射標というデータブックがあるんです。射標。ええ、これにはこの砲弾をこの量の火薬でこの角度で撃ったら何メートル飛ぶというデータがびっしり書かれているんですよ。飛距離のカタログみたいなものですか？まさに。でも現実はそんなに単純じゃありません。例えば追い風が吹いていれば砲弾は遠くまで飛ぶし、向かい風なら手前に落ちる。ああ、そりゃそうですよね。気温が高ければ空気が薄くなって遠くまで飛ぶし、気圧も影響する。 FDC はそういった気象条件も全部計算式に加えて、カタログ値である射標のデータを補正していくんです。彼らが全ての変数を考慮して吐き出した方位2800ミル、射角450ミルといった最終的な数字だけが砲弾に伝えられます。なるほど。そしていよいよ腕である砲弾ですね。はい。FDC は計算結果を射撃命令として決められた順番通りに伝達します。順番が決まっている。はい。まずどの砲が撃つか、第2砲のように。次に砲弾の種類、榴弾、そして射程を決める火薬の量である装薬の号数、5号装薬といった具合に指示します。次に着弾と同時に爆発するのか、少し遅れて爆発するのかを決める信管の種類、例えば瞬発信管。そしていよいよ核心部分、水平方向の角度を示すデフレクションと砲身の上下の角度、つまり射程を最終決定するエレベーション。これら一連の数字が一つのパッケージとして伝えられます。この標準化された命令によって戦場の喧騒の中でも聞き間違いが起こらない。誰もが次にどの情報が来るか分かっているので、迅速かつ正確に準備できるんです。なるほど。さて、ついに最終段階です。 FDC から命令が届きました。はい。それを受け取った砲弾はどうやってこの抽象的な数字を物理的な操作に変換するんでしょうか？そもそも自分たちの方がどっちを向いているのか、どうやって知るんでしょう？そこが砲弾の腕の見せ所であり、間接射撃の最後の肝になります。ほう。彼らの仕事は FDC からの命令を1ミリの狂いもなく物理的に再現すること。そのためにはまず絶対的な基準となる方角を決めなければなりません。これを基準線を設定すると言います。基準線、どうやって設定するんですか？ここで登場するのが方位板。英語ではエイミングサークルと呼ばれる精密な測量機器です。方位板。これは高機能なコンパスと望遠鏡が一体になったようなもので、これでまず部隊の全ての方が共有する正確な基準方角を決定します。なるほど。この最初の方角設定が1ミリでもずれていたら、もう全ての射撃がずれてしまう。非常に重要な作業ですね。でも一度方角を決めても射撃の強烈な反動で砲は少しずつずれてしまうんじゃないですか？おっしゃる通りです。その度に方位板で測り直すのは大変そうです。そこで先人たちは非常に賢い方法を考え出しました。方位板で決めた正確な方角をいつでも簡単に再現できるように目印を立てるんです。それが標杆と呼ばれる2本のポールです。標杆。英語の資料ではエイミングポストと書かれているものですね。これはもう文字通り地面に突き刺す2本の杭です。杭ですか？そんな原始的なものでどうやって？砲弾から少し離れた場所にこの2本の標杆を一直線上に立てるんです。そして砲弾の照準器を除いて2本の杭がピタリと重なって見えるように砲の向きを合わせる。これが基準の方向になります。一度この方向を決めたら、あとは射撃の反動で砲がどれだけずれても常にこの標杆に照準を合わせ直せば同じ方向を向き続けられるというわけです。なるほど。物理的な目印だから夜でも明かりを灯せば使えるし、絶対に間違うことがない。
シンプルだけどすごく確実な方法ですね。そうなんですよ。では上下の角度、つまり砲弾の飛距離を決める射角はどうやって合わせるんですか？これはですね、砲に付属している照準器とメモリと水準器という道具を使います。水準器。はい。水準器は気泡の位置で水平を確認する道具です。指示された射角の値を照準器にセットして砲身を上げ下げしていくと、ある角度で水準器の地方がピタッと真ん中に来る。そこが正しい射角です。なるほど。これで準備完了。指定された砲弾を装填する。号令に従って発射。その後はまた観測員の出番ですか？その通りです。発射された砲弾がどこに着弾したかを確認する着弾観測が行われます。はい。観測員は着弾点が目標に対して遠いオーバー、近いショート、右ライト、左レフトのいずれであるか、あるいは目標からのズレが何ミリかを観測して、その結果センシングって言いますけど、それを射撃部隊に報告します。その報告を受けてまた微調整する。はい、修正射撃ですね。観測結果に基づいて射撃諸言をさらに微調整して、より正確に目標に命中するように近づけていきます。ふむふむ。よく用いられる手法に強差法というのがあります。強差法、挟むにフォークの差ですか？ええ、そうです。これは意図的に目標の少し手前と少し奥に交互に着弾させて、その挟み撃ちの幅を徐々に狭めていくことで最終的に目標に命中させるという考え方です。へえ。一発必中を狙うよりは確実に当てるために段階を踏むみたいな感じなんですね。そうですね。より確実性を高めるための方法です。いやー、こうして一連の流れを伺うと、間接射撃がいかに複雑で、そして精密な技術体系であるかが本当によくわかりますね。そうですね。精密な測量、鋭敏な観測、複雑な物理計算、そして多くの人々がそれぞれの役割を正確に果たす高度なチームワーク。これら全てが組み合わさったまさにシステムと呼ぶべきものだと思います。今回の内容が役に立った、面白かったと感じていただけましたら、ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。次回もご期待ください。